琴の音はしんと響き龍角は枯れゆく弦のみが世をつなぎただ一人追いゆくヤオカズハのアンちゃんここにいたんだなおいらたちが手伝いに来たぞおやおぬしら来てくれたか久方ぶりでござるなパイモンからカズハの兄ちゃんと呼ばれるのもこれまた趣がある 副船長ハハだ <laughs> 拙者が暗き運命を背負い歩みを重くするようなものだと思うかジューザ副船長から頼み事があるって聞いたのにここでのんびりと景色を眺めながら詩を読んでるなんて思わなかったぞ。